温泉兄貴の湯めぐり旅。今回は熊本県阿蘇郡小国町に来ています。小国は数多くの個性的な温泉に恵まれた温泉ファン垂涎の地。町のあちこちに素晴らしい温泉が点在しています。では早速いただきに行ってみましょう。ここは開湯1700年の歴史を誇る杖立温泉です。春にはこの杖立川の上に3000を超える鯉のぼりが泳ぐことで有名です。杖立という地名は平安時代の初めにこの地を旅で訪れた弘法大師空海が杖立温泉の効能に痛く感銘して読んだと言われる句。湯に入れて病治ればすがれてし杖立て置いて帰る諸人に由来していると言われています。高度成長期、ここには100以上の旅館や飲食店がひしめき合い、福岡などからの湯治客であふれ、にぎわいを呈していたそうです。現在ここ杖立にはレトロでバリエーション豊かな25の温泉施設があり、今も多くの温泉ファンに愛されています。ここは杖立温泉最初の温泉とされる元湯です。現在は無料開放されている源泉かけ流しの混浴露天風呂です。では早速いただきたいと思います。お湯はぬるめでなんだかお母さんのお腹の中に戻ってきたような、なんともリラックスできるお風呂ですね。目の前を流れる川の瀬音は母親の体内を流れる血液の流れのように力強く、安心して何十分でも入っていられそうです。母体海域の湯、元湯、いいお湯です。肌に絡む化粧水のようなお湯、白水槽、いいお湯です。ここ薬師湯は地元住民の共同温泉です。国にはこのようなコミュニティ温泉がいくつもあって、住民の憩いの場にもなっているんです。この薬師湯の上には薬師如来が祀られていて、人々は今日も健康で入浴できたことに感謝をし手を合わせます。衆生の病を除き安楽を与える、薬師湯、いいお湯です。昭和の昔、湯治客のお目当ては杖立名物の蒸し湯でした。デトックス効果の高い蒸し湯は疲労回復と美肌に効果的なんだとか。箱湯は我慢せずに出る、泉屋旅館、いいお湯です。驚くほど清涼感あふれるお風呂ですね。この清々しさは隅々まで掃除が行き届いた風呂と透明で柔らかなお湯がもたらしてるんですね。どうですかこの景色、いつまでも眺めていたくなります。清涼感と開放感の幸せのマリアージュ、旅館伊東、いいお湯です。戦後日本の温泉施設は西洋の様式を取り入れ始め、熱海大野屋のローマ風呂が起源とされるローマ風の様式は遠く杖立までやってきて、昭和の遺産のようにこの町で生き続けています。杖立は一日にしてならず、葉が暮れ感、いいお湯です。源泉温度98度のアルカリ塩泉の宇多瀬湯。温泉蒸気を利用した伝統的な蒸し湯、そして石をくり抜いた古式石風呂、まさに温泉エンターテイメント、米屋別荘、
いいお湯です。今夜の宿米屋別荘は料理が楽しめる温泉オーベルジュということで、早速こちらの料理いただきたいと思います。ではいただきます。お肉からいただこうか。ご主人、ちなみにこのお肉は何のお肉でしょうか。はい、はい、熊本県産の、はい、黒毛和牛のローストビーフを握り寿司にしております。和牛のローストビーフ、はい、じゃあ早速いただきます。わ、お塩がかかってるんですね。はい、お塩とわさびと、はい、うまい。おいしい。ありがとうございますか、はい、そしてこちらのこれはおの飲み物なんですか。はい、ですね、はい、熊本の焼きナスを焼いたやつをすり流しにして、はい、お国のジャージー牛乳で伸ばしたやつですね。ナスと牛乳、はい、珍しいですね。いただきます。あ、香りもすごいいい香り。これはうまい。燻製のような、はい、何ですか。ナスを焼いてるんで、焼きナスにしたやつを。だから香ばしいんですか。はい、ジャージー牛乳ですり流しにしてます。はい、いや、初めての食感というか、はい、香りも味にもびっくりしてますね。はい、こんなガーッと飲んじゃっていいもの。はい、どうぞ。はい、美味しい。北里地区に来ました。ここ北里は最近学者北里柴三郎の故郷で、柴三郎が少年期を過ごしたこの生家は現在資料館として一般開放されています。そしてここ北里には11の温泉があります。では早速行ってみましょう。柔らかな硫黄の香りに包まれ、眠るようにお湯と戯れる。ぬる湯、いいお湯です。おお、あっ、うん、おお、開け放った窓から見えるこの田園風景はまるで絵画のように美しいのですが、暑すぎるぜ。蛍の里温泉、いいお湯です。小国には珍しい乳白色の湯ではなく、この白さの正体は大量の湯の花です。皮膚病にも美容にも効果が期待できる白花シンフォニー、いいお湯です。湯煙の里、湧いた温泉郷にやってきました。では早速いただきに行きましょう。泳ぎたい気持ちをぐっと抑えて湯煙茶屋、いいお湯です。いやー、見事な植栽ですね。森の奥に湧き出た秘湯のような佇まいです。マグマと植物のエネルギーを己の生命エネルギーと共鳴させて心身を癒す。フォレストヒーリングの湯、優香、いいお湯です。ここは和井田地区唯一の混浴風呂です。
岩の向こう側がちょっと気になりますよね。素敵な出会いがあるかもしれない旅館山水、いいお湯です。後方に見えるのが小国町のシンボル、ワイタ山です。この景色を見ながらの露天はワイタ温泉郷の醍醐味です。雄大な景色とホワイトブルーの湯に身を委ねる豪華の時間、宝麗の湯、いいお湯です。このお湯は湯船に落ちるまでは透明ですが、時間が経過すると青に変色し、浴感はトロトロでベールのように肌を覆います。竹林の緑に抱かれ、メタケイ酸の青に染まる。湧いた山荘竹林の湯、いいお湯です。明日の晴天を約束しながら、赤い夕日が沈んでいきます。その夕日を受けた湧田さんは赤く染まり、小国の山々は藍色のグラデーションに重なり、夜を迎える準備を始めました。小国を見渡すパノラマの湯、湧田山荘天空の湯。いいお湯です。小国町最後の温泉は秘湯中の秘湯、場所は非公開の雲海温泉。僕にはここから小国の人たちの愛が見えます。雲海温泉、いいお湯です。小国町の湯けむり旅、いかがだったでしょうか。入り組んだ路地が町の風情を醸す優しいお湯の杖立温泉から、湯けむり香るメタケイ酸豊富な湧田温泉郷まで、すべての温泉が源泉かけ流し、あなたも小国町でお好みの温泉を見つけてみてはいかがでしょうか。来週の温泉兄貴は小国町のお隣黒川温泉を湯巡り旅、お楽しみに。